から離れられないんだね。
attention to all viewers. Welcome to my channel. Today I took the last part for the Mezli track quest. So, without further ado, let's jump into the game. I already see it is I, a chapel in the house. If I already say that, I don't know. Let's go. I have a pudding right now. A pudding. One, 2, 3, 5. Nice, what a cool number.花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。悠々とまた酒を難攻クラク黒き翼よお披露目だ討伐となるがいい褒めを垂れろIf the world is sad. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, I can fight boss. World boss. World. I wanna be next to you. Ooh.The world is still as it is gonna be the next to you. Ooh.
you want in it, the light when it's burning low. I used to see you when it started to snow. I know you love her when you let it go. Staring at the bottom of the glass, hoping one day you will understand. But come slow, go so. See her when you close your eyes. In one day you will understand why. Everything you touch surely dies. Well, you only need the light when it's burning low. Wait. I need... My jungling already 90, right? And we have Ember. And we have Diluc. What else do we have? お願いします。ないだろうね。はい。はいよ。It's my life, it's now or never. I don't wanna live forever. 私は自身の仕事の価値とフォンテーヌの人々がなすことの意義を認めている。自分の責任を誇りに思っているのだ。It's my life, it's now.剣女盤石。断罪もない。静粛に高く。私は下げす。I should fight. Jeez. Wait, who else do I want? Maito. Oh. Okay. Flying wolf. Hmm.
宵宮姉さん参上、悪霊退散、正義必勝。このOkay, for Kachina track quest, maybe I'm gonna do another time. I need to do the what do they call it? I forgot, man. Imaginarium Theater. Shining is not here.Snow. I just need to. Fly. King. Ah, still not. I should. Oh, you used that. Jeez. Okay. That's a lot. Something like that.Instead of last time, if the world... Today is Mika's birthday. Yep. Not Mika. Remine, yeah.Then we go above here to fight again and again and again and again. なんて雨だ。また。これで水が溢れたりしないだろうね。面白いことはないかい？難攻不落。騒ぐな。
盤石。ほっ、ビッチャジャーン。せっ、ふんふんふん。私は帰ってきた、静粛に。I don't know why I keep this. Not you, but you. Do, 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 do. Defend is 72, bro. I have this one. This one looks nice. Where's this? I never used this. Oof. Sorry. Poor Xiangling. この同点も華やいでき、
同点について。The Forge。時間を見つけて竜の遺物研究会に鑑定を依頼しに行こう。史上最大サイズなんだ。星と深淵を目指せ。ようこそ冒険者協会へ。無事今日の依頼を達成しましたね。星とし。I think I need to do the daily commission. Rather than just claiming.Is it today?Or is it Wednesday? I know. Yay! Camera. Action. It's... Oh,
長年ギャングをやってきた経験から言わせてもらうと、使い慣れない武器を手元に置いとくのって丸腰でいるよりはるかに危険なの。Tomorrow we're gonna do this again, fighting again. I'm gonna move.私もヴィランドラさんの言ってることは理解してるの。ガイドをするっていうのはそういうことなんだ。部族に代々受け継がれてきた経験を糧に、私たちは困難を乗り越えてお客さんを目的地まで導く術を身につけた。でも進むべき方向の決定権を与えられる一方で、判断を誤った場合の結果も背負わなきゃいけない。時に、その結果は、これまで集めた情報から、私はあの渦の中に入るべきだって確信してるけど、渦の中に何があるのかは、わからない。もしあの二人が私の提案に反対し続けるとしたら、二人を説得できる自信はないよ。旅人とパイモンも、私の依頼人だし、もし危険すぎると思うなら、ここでストップをかけてもらっても、全然平気だよ。ここからの帰り道は、私、すごく詳しいから、安心して。モアラに。旅人。そうだぞ。モアラニがオイラたちのことを信じてくれたように。今度はオイラたちが信じてやる番だぜ。大体たかが渦ごときにビビるもんか。オイラたち八神の国からも見事帰還できたんだぞ。渦に巻き込まれて水の底に放り出されたってちっとも怖くなんかないぜ。パイモン、もう一回ハグしよう。そんなことより、まずは渦を調べよう。あいつを説得する材料を集めないとな。縁起がいいとか悪いとかは別として、あいつは結構知識もあるみたいだし、チームに残ってもらった方がいいと思うぞ。うん、私もそう思う。でもここに手がかりはなさそう。もっ
と水面に近づいて観察してみようか。あれ、気のせいか？モアラに渦が小さくなった気がしないか？確かに。もしかしてあの粘素濃度と同じで時間制限があるのかな。なら急がないとだな。ムアラニさん、大変です。カーリャさん、こんなところまで来てどうしたの？ディランドラ先輩がまずは自分の判断を検証したいって言い張って止めたのですが、南側の水位がじきに下がるから徒歩で渡れるはずと先輩が見込んで渡り始めたら、急に水面が上昇して流されてしまったんです。私は泳ぐのが苦手でどうしようもなくて急いで呼びに来たんです。渦が消えるまでになんとかできるか。タイモン、迷う必要なんてないよ。カーレさん、すぐ行くから彼がいる方向を教えて。知らせに来てくれたおかげでなんとか間に合ったよ。あそこだぞ。ディランドラ先輩、よかった。本当にごめんなさい、ムアラニさん。待っててって言ったでしょ。水面の変化から神秘の島への道が現れる時間はそう長くないだろうと気づいた。だからチャンスを見逃すわけにはいかなかったんだ。しかし僕の判断は間違っていた。ということは君の方は。あ、そうだ、今から渦のところに戻っても間に合うかな。俺、渦が消えてるぞ。やっぱり間に合わなかったか。なぜそのチャンスを逃してまでこっちに来た。何その言い方。お客さんがチームから抜けるだけでも縁起が悪いのに、溺れ死んだなんてことになったらたまったもんじゃないでしょ。本当にごめんなさい。気にしないで、カーリャさん。多分あの粘素濃度を再起動すればまた渦は出てくると思う。ただいつ粘素濃度を再起動できるかわからないってのが問題だけど、ま、今日はもう遅いし、みんなも一日中駆け回って疲れたでしょ。とりあえずテントを張って空腹を満たそうってのがガイドからの提案。面倒なことはまた明日考えよう。言われてみれば確かにお腹ペコペコだぞ。オイラの胃袋はいい子だからな。みんなが一生懸命働いてるときはおとなしくしてくれてるんだ。腕によりをかけてたーっぷりごちそうを作るよ。でもその前に場所を探してテントを張ろう。あそこが良さそう。ここでいいか。オイラと旅人も手伝うぜ。じゃあお願いしていい？私は火を起こしてくるから、野営の豆知識を一つ教えてあげる。テントは焚き火の風上に張るのが鉄則だよ。
理論が正しくない場合もあるんだな。何かお手伝いできることはありませんか？お礼の代わりにはなりませんが。どうだった？頑張って覚えたキャンプにぴったりの料理。おお、めちゃくちゃ美味しかったぞ。ムアラには料理も得意なんだな。カーレさんにいろいろ手伝ってもらったから本当ありがとね。いえいえ、皆さんのお役に立てて嬉しいです。あれ、今うなり声みたいなの聞こえなかったか？夜の野外ってやっぱり不安だな。心配しないで。レコードを買ったの覚えてる？今つけるよ。ね、聞いたでしょ？この曲、そんな効果があったのか。ただの縁起物だと思ってたぜ。風習には先人が残してくれた貴重な経験がたくさん隠されてるって両親が教えてくれたの。信じればきっといいことがわかるよ。なるほど。この神秘の島の旅もある意味初代族長が残した風習の一つなんだけど、一体どんな経験を伝えようとしてるんだろうね。オイラも気になるぞ。私も実は詳しくなくて、小さい頃に両親から聞いた話なんだけど、最初にナタの地図を描いた人で、最初にココラリューを仲間にした人でもあるんだって。なんかすごそうだな。うん、どんなにたどり着くのが難しいところでも、足を踏み入れたことのない場所はほとんどなかったらしいよ。彼のガイドとしての名誉は今でも匹敵する人がいないレベルだよ。神秘の島への旅は中でも一番輝かしい栄誉なんだ。でも不思議なことに、それまで一度も立ち止まることのなかった彼は、神秘の島から帰ってきた後、足を休めて今の龍泉の州を立ち上げた。それは一体どんな意味のある旅だったんだろうね。あれ、ちょっと、なんでこんなに空気が重いの？みんななんか喋ってよ。ねえ、休む前にキャンプファイヤーで盛り上がろう。明日あの渦に飛び込むのなら、今は体力を養うのが一番の得策だろ。もう釣れないんだから。一応命の恩人の提案なんだけどな。そうだぞ。わかった。規定通りならキャンプファイヤーでは何をすればいいんだ？規定？キャンプファイヤーをやるのに規定なんてないでしょ。楽しければいいんだよ。そうだな、私が質問してみんなが思ったことをそのまま言うのはどう？面白そうだな。じゃあ1問目、旅の意味って何だと思う？なるほど、ちょうどこの話をしてたもんな。みんなで考えれば初代族長があの時何を考えてたのかわかるかもって思ってさ。オイラが最初に答えるぜ。そうだな、旅の意味はお宝といろんな美味しい食べ物だ。でも一番大事なのはやっぱり一緒に旅をしてくれる仲間だと思うぞ。うんうん、私もそう思う。次、旅人はどう思う？
く考え込んでるね。わかった。ナタに来る前にいろんな国を旅してきたんでしょ。旅人はガイドの私よりも旅の経験が豊富だから、どこから話せばいいか迷っちゃうのもわかるよ。それじゃまずはお預けってことで、答えが出たらまた教えて。次はカーネさん、聞かせてくれる？私ですか？旅と言っても実は今回初めて遠出したんです。役に立つ意見は出せないかもしれません。いいのいいの、だってただのキャンプだよ。研究討論会じゃあるまいし。わかりました。私は旅は寄り添うことだと思います。目的地にたどり着くまでは旅のことだけを考えて、お互い寄り添っていれば悩みなんて消えるんです。なんとなくわかるよ。オイラも。本当ですか？笑わないでくださいね。さてと、じゃあ次はヴィランドラさんの番だね。どうしてもというのなら言わせてもらおう。僕の人生の目標や理想は全て結果だ。旅など所詮結果に通ずる道のりでしかない。正しい結果へと導くことこそ旅の最大の意味だと思う。そうなの？ちょっと理解するのが難しいよ。何も難しいことはない。君たちの初代族長もきっと同じ決断をした。神秘の島で十分な価値のある結果を見つけたから旅を終わらせたのだろう。結果を得たからにはそれ以上旅を続けても意味はない。それはここに来る前、ある研究成果を盗まれたんだ。奴は僕の研究成果に署名をしただけで全ての栄誉を持って行ってしまった。まるで僕が注いできた心血は最初から存在しないかのようだった。わかったか、お嬢さん。結果のない過程には何の意味もないんだ。それは気の毒だったね。でもその考えには賛同できないよ。同情などいらない。神秘の島にたどり着き正しい結果さえ得られれば今の状況はどうでもいい過程に過ぎない。昼間の出来事を経て僕の判断が間違っていたことは証明された。ここは君の判断を信じよう。僕が言ったことについては謝る。今度こそ神秘の島にたどり着かないと。命を君に預けることは僕にとって必須の決断なんだ。これって謝ってるのか？なんだか変な感じだぞ。流星の州のガイドたちはこんな風に言うの。もし旅の目的が単にゴールにたどり着くことなら最初から外に出る必要はないってね。だって全ての旅の最終的なゴールは家なんだもん。お客さんを連れて道を急ぐばかりじゃガイド失格だよ。私は目的地を目指す過程だって楽しんでもらいたいの。それこそが旅。これが私の答えだよ。君が僕に賛同できないように僕も君の理屈には賛同できない。別にいいんだよ。旅のもう一つの大きな役割はお互いに分かり合えるようにしてくれることだからね。それはまたどういう理屈で？はいはい、この話は終わり。まだ寝るには早いし階段でもする？えい、おいらちょっと怖いぞ。ぐっすり眠れたな。モハラニたちはもう出発したみたいだ。早く追いかけようぜ。はあ、旅行に行きたい。
どこに行くかなんてどうでもよくて、ただ友達と遊びたいだけなんだけどね。呼びに行こうとしてたところだよ。あ、渦をもう一度出現させたのか。運が良かったよ。粘素濃度は太陽が昇ったらチャージが完了したみたい。今回は二人が手伝ってくれたからすぐにギミックを解けたの。粘素濃度を操作するコツをつかもうと朝からずっと練習してくれてたみたい。お、ちゃんと謝ったら背中を預けられる仲間になれたみたいだな。僕たちをからかってる場合か。渦の出現時間には限りがあることを忘れるなよ。そうだったぜ。早く渦の方に向かわないとな。昨日いろいろと話したけど、もう一回確認させて。みんなは私の判断を信じてくれてるよね。もちろんだ。よし、それじゃあ行こう。水の底にこんな洞窟があったのか。やっぱりモアラニは正しかったな。この洞窟がどこに通じてるのか見てみよう。ついてきて。示した通りだと下へ進めってことかな。よし、みんな落ち着いて、私と一緒に飛び降りて。作った地下洞窟みたいだね。なるほど、スピリットウェイは地下にあるマグマに影響を与えてたんだな。マグマの流れを変えれば一時的に空洞ができて、水の流れに沿ってここにたどり着けると。ふん、理論的にも説明できるな。スメールの学者ってみんなこんな感じなの。どうだろうな。でもこんな地下に島なんてあるのか。まだ目的地にはついてないみたいだね。このまま進もう。
り見えてくるよ。足元に気をつけて、しっかりついてきて。ドリフト！危ない！Sバンドってやっぱり安定しないね。みんな落石に気をつけて。何かないか調べてみよう。いいだろう。ここの環境サンプルを集めるのは研究に役立ちそうだ。これはスピネルの実、マグマの近くに生えるんだ。あれ？やっぱりちょっとおかしい。これ普通のスピネルの実じゃないよ。お守りに使われてるスピネルの実と同じ種だ。それってお前の先生がくれたお守りのことだよな。うん。だとするとヌーおじさんはここに来たことがあるのかな。でもおじさん、神秘の島にはたどり着いてないって言ってたけど。帰ったらおじさんに聞いてみるよ。あちこちにマグマがあるからか。ちょっと熱くなってきたぞ。このマグマは不安定みたいだからあんまり長居しない方が良さそうだね。ここから見るとあの光やたら眩しく見えるぞ。そもそも何が光ってるんだ？あそこの光は。ちょっと待って。地図にヒントがあるみたい。ガイドさん、先輩も何か気づいたみたいです。わかった。わかったぞ！遠くの、あの金色の光が見えるか？あそこが神秘の島。目指すべき場所だ。本当か？僕はスメール教令院のソロン派の学者で鉱石が専門なんだ。初めて神秘の島の伝説を耳にした時、こんな描写があることに気づいた。金色の光に輝く島だと。大げさな表現に聞こえるかもしれないが、これは極めて稀な鉱物凝火鉱のことだ。特定の条件において大量のマグマが急に冷却されるとこの鉱物が生成される。流される前に固まったがゆえに膨大な塊が魅惑的な金色の輝きを放つ。僕の推測が正しければこの先にはマグマのエリアが広がっているはずだ。そして神秘の島というのはマグマの上に浮かぶ島のように大きな凝火鉱のことだろう。つまりオイラたちは本当に神秘の島にたどり着いたってことか？喜べ。この鉱石はたとえ小さな塊でも計り知れない価値がある。本当か？じゃあ急がないと。ちょっと待って、パイモン、そろそろ戻らないと。どうして？
それはどういう意味だ。地図のヒントはほとんど謎々みたいなものだけど、ここだけははっきり言ってる。遠くにある金色の光を見つけたら反対方向へ進めって。今の話は理にかなってるけど、金色の光を放ってる場所はご先祖様がたどり着いた神秘の島じゃないよ。冗談じゃない。ここまで来て引き返せるわけがないだろう。でも今までもムアラニの判断は正しかっただろう。財宝に気を取られてないでさっさと引き返そうぜ。財宝のためだとでも。おい、また様子がおかしくなっちゃったぞ。研究成果を奪われた後、僕は新しい研究を始めた。研究の中心はまさにこの鉱石だ。この鉱石さえ持ち帰れば僕の理論を証明できる。これで失った全てを取り戻せるんだ。僕にとってこの鉱石は必ず手に入れるべき結果なんだ。でないとここまでの苦労には何の意味もない。君たちにそれがわかるか。前に約束したことを守って、私の判断を信じて。なぜだ。まさか僕を疑っているのか。伝説の宝が実在することを確認した今、部外者の手に落ちるのが惜しくなったんだろう。先輩、ガイドさんはそんな人じゃありませんよ。結果は目の前なんだ。絶対にここで諦めたりしない。あいつ奥に入ったぞ。なんでまた。早く止めて。まずい。気のせいか、なんか地面が揺れてるような。満点だけど。いやいや、危なすぎるだろう。わかった、こっちはオイラたちに任せろ。モアラニ、ここはオイラと旅人がいるから安心してくれ。どうすれば先輩を落ち着かせられるでしょう。になってる。急がなきゃ。また落石。イエーイ。
あとちょっとだったのに。よく見て、このマグマを通り抜けることなんてできない。無理に進んだら死ぬよ。どうして諦めてくれなかったの。どうして諦めなかったか。確かに僕は通り抜けられないかもしれないが、君はどうだ。私は、君にはマグマの上で動く能力がある。頑張ればあそこにたどり着き、ガイドとして最高の栄誉を手に入れていたかもしれない。そうすれば君は結果を得られる。あのコーラウだって君をとやかく言えなくなる。どうして諦めなかったかと聞かれたが、逆に君ならこのチャンスを諦めきれるのか。マグマが来ちゃう。私がリスクを冒して行っちゃったらみんなはどうなる。忘れたの。私はとっくに答えを出してたでしょ。君はついてきて。ムアラニたちが戻ってきたぞ。ただいま。ヴィランドラさんって運がいいね。大したことなかったよ。本当によかった。ありがとうございます、ガイドさん。どういたしまして。もうここも危ないから早く何とかして脱出しよう。嫌だ、まだ立てる。戻らせてくれ。勘弁してくれよ。こんな時にまだ争う気でいるのか。ヴィランドラさん。おお、先輩は今まで出会った中で最も才能のある人です。研究の成果を盗まれて栄誉を手にできなくてもなお、その思いは揺るいでいません。今回だってたとえ結果を出せなくても新しい研究で成功を収められると思ってたんです。だって才能までは奪われようがないもの。あなたは憧れの先輩なんです。ですからこんなことにこだわったせいで死ぬなんて絶対に許しません。考慮。やっと落ち着いてくれた。最初からカーレさんに任せるべきだったかな。ムアラニ、マグマが上がってきちゃうぞ。慌てないで。ヌーおじさんに教えてもらった技が役に立つ時が来たみたい。コホラ竜、一体どこから来たんだ。説明は後よ。みんな早く乗って。うん。結局神秘の島にはたどり着けなかったじゃないか。ずっとそんな顔してたらザイオンまで逃げちゃうぞ。シズのヒントによるとまだ道があるみたい。え、じゃあ次はどこに行けばいいんだ。お、なんか出発地点に戻ってるみたいだぞ。あ、みんなあの彫像のところに行こう。
ここに戻ってきたけど、これってどういうことなんだ？はあ、彫像に文字が隠されてたみたい。ほら、触れると出てくる。本当だ。オイラもやってみるぜ。おめでとう、未来のガイド。君は私にとっても大きかったこの挑戦をクリアした。おかげで私もこの物語を君に伝えられる。君の知る部族の伝説では、私はナタで一番のガイドということになっているかもしれない。しかし当初、私はむしろトレジャーハンターだった。自身を証明する結果のため何も恐れず励んでいた。私は幾度も人が恐怖を覚えるような目的地にたどり着き、世にも珍しい宝物を持ち帰ってきた。これ以上ないほどの名声も手にした。だが当時の私はそれでも満足できなかった。私は新たな目標を見つけた。誰も達成したことのない挑戦。伝説の神秘の島は私の実力を証明してくれるだろう。だが今までついてきてくれた友人の多くは私の無茶な考えに疲れ果てていた。私に向けられたのは称賛ではなく勧告だった。もしかしたらこの旅は私一人で完遂するしかないのかもしれない。しかし幸い、みんなは再び私の無茶を許してくれた。今までと同じようにみんなはいろんなアイデアを出して私を助けてくれた。たとえ命に関わることでも私はみんなになら託せる。みんなはいつも私を信じてくれた。たとえ大きな勇気が必要なことでも、今までと同じようにみんなと共に私はあの結果を見つけた。しかし金色の光は致命的な罠のようなものだった。稀有な鉱石が放つ光は周期的なマグマ噴出の兆しでもあったのだ。このまま命を懸けて進み続ければ己を証明できる結果を再び手にできるかもしれない。だがそれ以上に大切なものを失ってしまうかもしれない。心配いらない。私も結局君たちと同じ選択をしたんだ。今回名の知れた私ですら手ぶらで帰らざるを得なかったとみんな残念がった。だが無事生きているみんなを見て私は初めて満足感を覚えた。ゴールの前に私はもう一番大切な宝物を見つけていたんだろう。だから私はようやく得た宝物を守る場所を見つけ、この長い旅に終止符を打った。私にとってはここが神秘の島だ。文字がまた消えたぞ。これが初代族長が後の人たちに伝えようとしたことだったんだね。つまり伝説の神秘の島は今の龍泉の州の集落なのか？あ、思い出した。部族の年長者から聞いたんだけど、私たちの部族って最初は小さな島の上にあったんだって。水域が変わったから今はあんなだけどね。神秘の島の旅の出発地点はそのゴールでもあった。族長の選択を理解した気がするよ。金色の光は周期的なマグマ噴出の兆し。ということは形成原理から考えて、凝火口はマグマが活発になり始めた頃にしか出現しない。そして活発になったマグマは再び凝火口を飲み込み、全てを消し去る。つまり凝火口を手にするチャンスなど初めからなかったということだ。今回僕が追い求めた結果は、結局遠くから眺めることしかできない幻だったのか。先輩、ヴィランドラさん、旅はまだ終わってないよ。約束通り一緒に龍泉の州に帰ってこの旅をちゃんと終わらせましょう。いいだろう。
これもある意味では結果だ。そんなに落ち込まないでよ。私が今から手に入れる答えは君にとっても役立つと思うよ。そうだった、ムアラニの先生に大事なことを聞かないとな。ねえおじさん、ただいま。おかえり、ムアラニ。必ず無事に帰ってくると信じていた。おじさん、旅が終わったからお守りを返しに来たよ。それから私に質問しに来た。そうだろ？うん。おじさんもあそこに行ったことがあったんだね。ああ、神秘の島にとっくにたどり着いてたんなら、どうして誰にも教えなかったの？選択をしたからだ。選択？読み終えた頃、彫像の文字が消えてしまったことに気づいたかい？確かにそうだったな。彫像には特殊な塗料が塗られている。火山の粉塵と反応を起こすと色が変わるものだ。あの地下空間にいたものだけが粉塵を身にまとい、隠されたメッセージを読むことができる。しかし時が経つと文字は再び消えてなくなる。これは初代族長が私たちに託した選択なんだ。自身の武勇伝を語れば最高の栄誉を手にできるだろう。しかし神秘の島の伝説も消えてしまうことになる。沈黙を選べば神秘の島は永遠に伝説のままで、後の者たちもこれに挑戦できる。私も一緒に行った仲間たちも後者を選んだんだ。なるほど。でもこんなに大きな成果を他人に言えず、その上コーラウみたいなやつに嫌味を言われるなんて、悔しくないのか？神秘の島にたどり着いたとあちこち自慢する彼が、実は神秘の島にたどり着けていないということには気づいたかな？え？そういえばコーラウは一人で神秘の島に行ったって言ってたよな。それだとスピリットウェイを突破できないはずだぞ。依頼人をムアラニに押し付けたのは、どうせ神秘の島にはたどり着けず真実を暴くことなどできないと踏んだんだろう。私たちはガイドであって冒険者やトレジャーハンターじゃない。ガイドの最大の使命は依頼人を安全に目的地まで案内することだ。でも私たちは危機を乗り越えるコツや経験を多く持っている。だから他人の行けない場所に行けるし、他人には入手できない宝物を見つけることができる。多くのガイドはそうしていくうちに初心を見失い、コーラウのような人物になっていってしまう。彼らは一切を顧みず、マグマの向こうへと走る命知らずであって、引き返して友人を助けるようなガイドじゃない。それで初代族長は伝説と地図を残して後継者に挑戦してもらい、そして自分が悟ったことを教えようとした。私以外にも神秘の島の旅を終わらせた部族の者は数多くいた。皆私と同じように初代族長のメッセージを理解したんだろう。だから自分を証明するための結果を諦めて、代わりに後継者に挑戦するチャンスを残すことを連れと約束したんだ。結果を諦めるか。私が諦めたのは結果だけであって、全てを諦めたわけじゃない。ムアラニの資質を考えれば、トップガイドのコーラウを死に選ぶこともできたはずなのに、それでもこいつは私を選んでくれた。こんな優秀な子を生徒にできて、その生徒が伝説の挑戦をクリアするのを見届けることができたのは、私がコーラウのような人間にならなかったからだろう。旅の時間を長めに定義すれば、私は手ぶらで帰ったわけじゃないわけだ。お前はどうだ？もう、カーリャ、新しい研究テーマを思いついた。引き続き助手をやってくれないか。
先輩はいつも結論を出す前に論拠を探すんですね。僕は今はまだお答えできません。考慮。だって先輩はまだテーマを教えてくれていないでしょ。助手を募集するなら必須の情報ですよ。まさか忘れたわけじゃないですよね。もちろんちゃんと準備するよ。まあ先輩が用意してくださる研究テーマはいつも魅力的なので今回も断れないと思います。カーリャ、その論拠をもとにある結論を導き出した。あの族長の言葉で表すと、もしかしたら僕が探していた宝物は旅の途中に、いや正確に言うと旅の出発地点にもうあったのかもしれない。わかります先輩。どうやらこっちの観光客も自分の答えを見つけたようだな。頑固者がやっとわかってくれたな。もう思い悩むことはない。カーリャの言う通り、新しい研究を始めて失ったものは後から全部取り戻せばいい。素直じゃないのは相変わらずだけどな。ムアラニ、今度はお前たちの番だぞ。神秘の島にたどり着けた人はきっとみんな選択をするはず。そうでしょ。よし、もうお前に教えられることは何もない。このお守りをやろう。いつかお前の弟子に渡すといい。そろそろお別れの時間だ。いろいろと世話になったな。礼と言ってはなんだが、この秘密を一緒に守ってみせよう。じゃあ約束だよ。次にここへ来るときは私たちに声かけてよね。もう友達なんだから。友達か、理論上はありえると思う。次に論文を発表するときはスペシャルサンクスとして君たちの名を書き記そう。ずいぶん変わったお礼だな。では私とヴィランドラ先輩はここで失礼します。またいつかお会いできることを願っています。うん、またな。もう戻ってきたのか。それで神秘の島は見つけたか、ヌーの弟子。こいつ何しに来たんだ。神秘の島よりも貴重なものを見つけたんだ。命を預けることのできる二人の友達をね。能天気さはヌーからしっかりと学んだみたいだな。分かってたさ、足手まといをあれだけ連れて行って神秘の島にたどり着けるわけがないだろ。そうだね。お前たち、なんでそんな目で俺を見るんだ。部族の先輩方も同じ目で俺を見ていた。なぜだヌー。俺はお前より優秀だということを証明した。より危険な場所に行き、より貴重な宝を見つけたんだ。神秘の島にもたどり着いたんだぞ。なぜそんな余裕な顔をしていられる。コーラ、たとえ神秘の島に行ったことがなかったとしても、みんなはお前の努力を否定したりしない。何が認められていないのかは自分で答えを見つけるしかないんだ。俺はこれで神秘の島の旅は無事に終わったんだよな。うん、でもさよならの前に連れて行きたい場所があるんだ。ついてきて。ムアラニは儀式を重んじるタイプだから、何か記念を残したいんだろう。あんまり待たせてやらないでくれ。
ここで写真を撮れば運勢が上がるって占いで教えてもらったの。きっとご利益があるよ。どうして写真を撮るんだ？せっかく協力して神秘の島の旅を終わらせたんだから記念を残さなきゃでしょ。ガイドとして最高の栄誉を手に入れられるところだったのに、友達と写真を撮るだけで我慢するなんて、モアラには偉いな。そうなのかな。私はそうは思わないけど、ヌーおじさんの答えを聞いてなんとなく思ったんだ。一緒にいろいろ経験できたから結果はどうでもよくなったっていうか、うまく説明できないんだけど、分かってくれるかな。分かるよ。旅人それがこの前保留にしてた君の答え？いい答えだね。じゃあこの記念写真も君の旅の一部にしてよ。おう、準備できたぞ。コホラ竜が3匹。次の旅はいつになるのかな。Alright, thank you, Molly. Thank you for today's quite a good story. So that is all for today. Thank you guys for joining my stream. So beautiful.If you have some free time, you can watch my new other live stream on my Twitch or my YouTube channel. And yes, that is all for today. So stay safe, stay healthy, and get vaccinated, guys. Peace out. Have a good day. And see you tomorrow.Oh.